風そよぐ奈良の小川の夕暮れは、みそぎぞ夏の印なりける。今お聴きいただいた歌は、藤原の家隆という人がここで読んだことされています。上賀茂神社の境内を流れる奈良の小川です。そちらの拝殿から6月の30日に本来であれば式典が催されるんですね。そこで6月の30日1年の半分が終わった半分の晦日ということでですね、ここで大祓いの儀が行われるんです。そこでね、火が焚かれてね、そこをね、人型がひらひらと流れていくんです。この川を非常に幻想的な風景がね、ここで広がるんですよ。この時期はね、非常にここね、水も綺麗なんでね、ホタルとかも見えるんですよね。忠須の森の方もね、実はその昔はサワガニがいたり、すごく綺麗なところだったそうです。今はなんかマンションとか作っちゃって、ちょっともうどうしてんのかなって感じはするんですけども、ここは本当にね、まだ未だにこう自然が残っていて、猿に注意とかって看板ももう少し登ったところにあります。上賀茂神社は僕ね、非常に好きなところなんですよね。最初に来たのはね、上洛した最初の年の夏休み、なんか大学のお友達に連れてきてもらったんですね。滋賀県の方に住んでいる子なんですけどね。今は何をしてるんでしょうか。まあね、ここすごくいいところでね、そのお祭りということで、いつもその式典を見るために僕は6月の30日は残業もしないでここに駆けつけてたんですけど、今年はないってことでね、まあ仕方がないです。ただそこにね、血の輪くぐりができるようになってますね。そこね、左右左の順番でくぐってください。まあちょっと場所によって違うところもあるかもしれませんけど、僕の行ってるところはだいたい左右左の順番です。今日は本人が登場しません。たまにはこういう会があってもいいでしょう。上賀茂神社の中にはね、数々の拙者というふうに言われるんですけど、まあ、ちっちゃなあの、ね、神社がいくつも入っているんですね。そういうのをなんかこう回ってみるのもすごく楽しいなと思いますよ。何かと大変な時ですけど、こういう時こそね、やっぱり神社仏閣でこう心を鎮めるっていう行為、大切だと思います。楽なんでも何でもないですけど、まあ京都ですかね、ここもね。伏見の方でいうとね、この名護市の大祓いに近い行事っていうのが7月の31日にね、九段 の名水スタンプラリーのね、五香宮神社ってところでもあるんですね。五香宮神社は秋のお祭りもあるんですけど、どうなるんでしょう。姫路の方ではね、秋のお祭りも結局もう今年はできないんじゃないかってことになってますけど、果たしてこの混乱がいつまで続くんでしょう。この時期はね、無病息災を願ったものが、ね、多いんですね、お祭りというのは。この名護市の大祓いっていうのもそうですか、1年の半分でね、一旦ここでこれまでね、無事に過ごしてきたことを感謝するとともに、この先あと半年のね、無病息災をね、願おうという、そういうお祭りですからね。百人一首にも、ね、読まれた歴史あるかもです。もうここはね、もうこの地域全体がもうすごくなんか聖域のような雰囲気です。非常に幻想的な場所です。なんか深呼吸したくなりますね、こういうところで。本日はちょっとイレギュラーですけど、こういう感じで失礼したいと思います。ジベリー。